はあと3分少々で終点の秋田到着です。終点の秋田は5番線に到着いたします。お出口は左側です。終点秋田からのお乗り換え列車ご案内いたします。秋田新幹線小町14、東京行きは新幹線ホーム12番線から9時12分です。秋田新幹線小町14号東京行きは新幹線ホーム12番線から9時12分の連絡です。羽越線特急稲穂8号新潟行きは6番ホームから9時16分です。羽越本線特急稲穂8号新潟行きは6番ホームから9時16分です。大津線の湯沢行きは5番ホームから9時22分です。大津本線湯沢行きは5番ホームから9時22分です。羽越本線酒田行きは2番ホームから8時58分です。羽越線の酒田行きは2番ホームから8時58分です。本間線の普通列車小川行きは6番ホームから8時44分です。小川線普通列車小川行き6番ホームから8時44分です。お降りの際には忘れ物を落と